さあ、有吉弘行のサンデーナイトドリーマーでございます。8月13日日曜日なんですけども、その実態は8月6日5時10分なんですね。今回は、いつもあの生放送で1年間ほとんどやってるんですけども、たまーにある、ロックオンですね。ロックオン会ということですね。まあちょっと録音っていうのもダサいしね、収録っていうのもダサいから、まあロックオンっていうふうに意味変わりますけどね、録音だとまた、はい、かっこいいと思います。はい、まあ今回はだからロックオンということで、まああの皆さんあのメールとかね、あのじゃんじゃん送ってこられても、すべてはもうあの奈落の底へ落ちていくというか、誰にも確認されないままスルーされてしまいますので、うん、今日はあの張り切ってメールなんか送んなくていいですから、1年に何回かあるあのゆったり聞ける回でございますので、皆さんバカな顔してね、暑い中を出しながら聞いてください。ちょっと抜くのに一ついい回かもしれませんね。これ聞きながらですか。そうですね。だからメール携帯でメールとかしながら、メール送ったりとかさ、しなくてもいい回ですから、もうあの両手自由に使って今日はしっかり僕の声、安田さんの声感じながら、ちょっと楽しんでいただければなと思います。これを材料にってことですか。ちょっと安田さん、あの、一言ください。か？どう？気持ちいい？Release a lot of stress. Now a variety program.さあ、こんばんは。太田プロの真珠、広島が生んだ怪談児、軍人ロックスター有吉弘行でございます。東京半蔵門 JFN スタジオからロックオンお送りしております。サンデーナイトドリーマー、今月のアシスタントこちら、デンジラスの安田です。よろしくお願いします。お願いいたします。だから安田さんね、今日までだね。はい、そうです。はい、で来週からは、オタクチャンズが、登場すると思います、ですから、ちょっと、まあ、男子のコーナー女子のコーナーはちょっとお休みになって、はい、オタクのコーナーになります、ね、オタクのコーナーでなるんですか、オタクちゃんのコーナーになりますね、はい、皆さんオタクへの質問とかね、私はこんなオタクですとか、オタク絡みの、メールお待ちしておりますので送ってください。はい、さあ、もうでも13日ですか、もうバリバリのあれですか、だからお盆ですね。お盆ですね。お盆ってさ、東京だけなんかちょっと、東京なんか違うんだよね、お盆ね、全国的なお盆と。東京は、7月の13から15。そうだね、東京はお盆早いんだよね。まあお盆っていうあれがね、言い方があれなんですけどお盆なんですけど、お盆が、すいません、大きくないんですよ。お盆じゃないんだよね。お盆じゃないです。だからいわゆる公盆なんだよね。公盆じゃないですか公盆じゃないです。お盆という、全国的にはでも今がそうです。お盆ですよ。お盆ですね、はい、ですから里帰りしてね、墓にクソぶっかけとかやられてるかもしれませんけどあんまりいないと思いますけど、ね、やっぱりお墓はね、こう水あげたりとか。あれ水かけてるんですか。水かけてますね、一般的には。はい、あ、そうなんですか。そうです、そうです。てっきりそういうあれかと思って、栄養を与えるためでもあるし、クソとかでもぶっかけてるのか、声だめの声を畑じゃないんですからそういうもの、ね、きれいにこうして、ご先祖様きれいにっていうのが、ご先祖様をきれいにって一般的にはシャッシャで死んだうちのババアとかにきれいにってどういうこといや、じゃあ墓石が汚れてるからっていう、あ、墓石ね、ことですよ。はいはい、ご先祖様をじゃあ化粧水でもぶっかけてやるんだよね、じゃあね。まあそうですけどね、まあ、ね、そうすると石がなんか色が変わっちゃったりとかする可能性もまた、石色変わるの。まあでもそれはそれでまた風合いじゃない。あ、まあでもね、味出てきたなみたいな、よく言えばね、そうなるかもしれないけど ね、なんか変な汚い感じになる可能性もね。なんか革ジャンとかさ、ちょっと高い革ジャン買ってさ、はい、これはもう一生もんですからなんて言ってるバカがいてさ、はいはいはい、ほんで本当に一生もんみたいにずっと着ててさ、はい、もう手垢でもう真っ黒になったような革ジャン着てるやついるじゃん、はい、
うかしてるよね。の話なんだ。なんだ。どうかしてるけどね。確かにどうかしてる。あんなもん一生もんだっつって高い金出して買ってんじゃねえよと思うけどね。はいはい、一生着るなよそんなの。まあ確かにね。ね。一生もんって言われたら本当に一生着てんじゃねえよってことでしょ。カバンとかもさ、これは一生もんですからっつってさ、はいはい、なんかすごい100万です200万ですみたいなカバン買ってさ。うん、タレの手垢だらけで、みんなも捨てた方がいいよ、一生もんじゃねえよそんなもん、バカじゃねえのか。その点墓は一生もんですかね。あ、そうです、無理やり持ってきましたね。墓はそうですね、一生もんですよね、はい、ぜひあの素敵ないいお墓買ってください。止めた。有吉ゆきサンデーナイトドラマ、今夜も最後までお付き合いください。ステイナイトドリーマーライブオンエア。Sunday night dreamer。 東京半蔵門 JFN スタジオからロックオン、有吉サンデーナイトドリーマーでございます。はい、アシスタントデンジラスの安田です。ロックオンということでメールの募集はございませんけどもね。はい、まあ事前に皆様から夏の上がる情報を募集しましたので、うん、はい、あのそれ、まあ、ちょっとところどころで読みながら、うん、進行していきたいなと思っております。はい、コーナーもまあ普通に大体ありますんで、うん、コーナー好きの方はぜひ聞いてください。またね、しっかりね。はい、どうなの、お盆は何してるんですか。お盆どうするんですか。お盆は墓参り行くんですか、親父さんの。基本的に毎年は7月の方行ってたんですけど、今年ちょっと7月の方行けなくて、うん、だから8月に行こうかなと思ってたら、うん、奥さんとかが実家その時期帰っちゃうっていうんで、うん、そしたら俺一人とか、まあ母ちゃん連れてぐらいで行かなきゃいけないかもしれない。まあでも、うん、行こうかなって感じですけど。なんで東京はお盆あれ7月なんだろうね。なんか何の理由があるの。なんかあるだろうけど、なんかあるんだと思うんですよ。理由ははっきりわからないんですよね。なんか島根とかさ、なんかあっちのなんか島根だ鳥取の方の出雲大社あるようなところは、なんかほら10月神奈月なんつって神様がいない月だって言うけど、神有月だとかね、あっちの あの時神様が島根か鳥取の方に来るからっつって。あ、またそうやん。他はなんか他の神様どっか行っちゃうから、神がない月で神奈月だなんて。そんな理由があるんじゃないの、お盆も7月の。なんかね、俺調べたんですよ一応。一応調べたのは、うん、お盆になると、お盆ね、お盆になると帰省とかあるでしょ。帰省したりとかっていう、帰ったり行ったりとかっていうのがあるじゃないですか。それの交通のことを考えて、あ、東京と地方というか東京以外を、1ヶ月ずらしたっていうのをなんか聞いたことがあります。そんな小池百合子みたいなことすんの。小池百合子の政策みたいな。ちょっとみんな通勤時間ずらしましょうみたいなことでしょ。まあそういうことです。それの始まりだっていうのを聞いたことが何年か前に調べたことがある。じゃあ古の小池百合子がいるんだな。じゃあ古のね、分かんないけどね、小池百合子なのか、小池百合子ならぬ小池栄子かな。栄子はまた違うことありますけど。うん、確かそうだったと思います。なるほど、そうですか。はいはいはい。お盆はどうなんだろうね。東京は人少なくなんだっけ。道路すきますね。ちょっとすくんです。めちゃくちゃ高速とかもすきますね。じゃあちょっとあれだね、まあ、東京にいる人にとってはちょっといいかもね。うん、そうですね。どこがじゃあ混むの。じゃあどこが混むんだよって話だよね。だから東京から蜘蛛の子散らしたようにみんなどっか行くわけじゃん。いなくなる。そしたら地方が、じゃあ地方はもう大渋滞。そんなことないよね。でもね、地方に向かう道が混むんですよ。地方に向かう道は混むの。だから中島みゆきみたいなこと言うじゃない。中島みゆきみたいですかね。地方みたいに、うん、地方に向かう道路がヘッドライトでいっぱいになるってことね。それ無理やりヘッドライト出るライト持ってきましたけど。まあだからそうですね、帰省ラッシュとか言いますか。まあ、そうか、やっぱり大体普通は田舎は人が少ないぐらいだから、東京から人が帰ってきてちょっと普通になるぐらいか。まあそうですね、そんなもんか。じゃあ田舎はじゃあ賑やかになっていいか、ちょっとね。うん、なるほどね。ちょっと稲川淳二さん、あれだって8月13日怪談の日
に制定されたんだって。あ、そうなんですか。稲川さんの怪談トークライブずっと頑張ってるのが認められて。へえ。ちょっと怖い話でもしときますから、どうなんですか。たまにはしとこうかな。怖い話はいいですか、いただいても。新作。新作で。あ、そうですか。本当今日みたいなね、暑い暑いでね、ちょっと呼吸するのもちょっと息苦しいような、季節でございましたけど、なんかもうなんか息苦しいな、なんかおかしいな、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 なんかおかしいな、一回止めてもいいですか。ごめんなさいね、お話の途中一回止めても大丈夫ですか。あ、いいよ。何、あの、怖すぎる。稲川さんの擬音だけ取り上げてこう言ってる感じに聞こえるんですけど。違う、気のせいかな。まだですか。なんか状況説明とかほらあるじゃないですか。あの、あれはあの、ある暑い夏の日でとかっていうみたいな始まりがよくあるじゃないですか。うん、はい、しましたよ。え、しました今。もう一回、じゃあ行くよ。はい、お願いします。はい。あれはね、ちょうどいい、10年前の今時ですね、8月13、14ぐらいのことでしたかね。一番、まあ、暑いんだけども、少しもう夏の終わりが、感じられるな、なんていうことですよね。まあ、基本的にはすごく暑いんですけども、まあ、気持ち的には、ちょっと夏も終わるのかな、なんていうような時期の、でございますけどね。ある一つのもうちょっと使わなくなったトンネルがありましてね、もう随分その村にも人が減ってしまったもんですから、そのトンネルはもうキノコの栽培のね、まあキノコ栽培で利用するようになってた、まあトンネルというか、まあ坑道のようなもんですけどもね。そこに、まあ、子供たちがちょくちょく遊びに行くんですよね。まあ、行ってはキノコを触ったりね、いたずらしたりして、おじいちゃんに怒られたりなんかしましたけどね。おい！ああ、すいません、すいませんね、ごめんなさいね、ごめんなさい。何ですか？落語みたいな、落語の始まりみたいに今なりましたけど。怪談話してますよ。まあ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 、そうですけど。あんまりちょっと止めないでよ。ごめんなさい、ね。雰囲気出してんだから。まあね、階段が、あ、階段だっけ、トンネルが使われなくなったトンネル。トンネルが、キノコ栽培。キノコ栽培になるんですか。そう。そんなとこあるんですか。あ、すいません。なんかごめんなさいね。もう、お願いしますね。すいません、ごめんなさい。あれはいつぐらいでしたかね。もうそっからですか。そっからじゃなくてもいいですよ。ちょっと静かにしてよ。怖がらせないといけないんだから。ごめんなさい、ごめんなさい、すいません。なんかちょっとでも涼しくなってほしいわけよ、みんなに。はい、すいませんでした。なんかあれは8月、まあ、15日ぐらいでしたかね、まあ、いわゆるお盆の時期だったと思いますけど、ちょっと旅行でイギリスの方に行きましてね。イギリスの方はまあこの時期結構涼しかったりなんかしますけど、ね。違う話するんですか。ちょっと何よ。いや、すいません。いや、さっきのキノコの話かなと思ったら、イギリスってなったからな。違う話するんだ。いや、それできないのよ、やっぱり。もう一個一個もう、チェンジャー。あ、すいません。あ、止めるからな、俺が。そうよ。ごめんなさい。すいませんです。はい。ビザの皆さんもすいません、本当。今日はちょっと怖い話しようと思いますけどもね。人が殺されまして、結構な数でしたね、あれはね。本当に、もうだから部屋がもう死体でいっぱいになりまして、怖いな、なんか死体がいっぱいあって嫌だなーなんて言ってましたけどね。これ誰殺したのなんつった言ったらね、俺じゃないっつって言うんですよね。誰なんだろうなと思ったけど、もう誰が殺したんだか殺されたんだかよくわからないんですよね。怖い、本当に怖いです。いや、怖いけど怖いけど
一個もかぶんないんだ、ね、乗らなかったわ。ちょっとちょくちょく入るからすいませんすいませんじゃない、まあ、またにしようだしあれは、まあ、申し訳ないです、うん、心霊体験はないでしょ。 やったことないでしょ心霊体験。いやありますよ。そうだよ、また売れようとして。いや売れようとしてじゃないですね。やっぱあるじゃない、若手の頃にありますかとか言われて、うん、いやだからありますよ。作り話でしょどうせ。いや作りってまあ多少はねそうですけど、でも本当にマジで心霊体験してなんか変なことになったやついないもんね。まあそれはね確かにね、うん、じゃあもともとおかしくなっちゃってて幽霊見たって騒いでるおかしなやつはいるけどさ、うん、お化けに殺されたやつも見たことないよ俺。まあ確かにそうです。あ、そう、そういう系あんまり好きじゃないもんね。だってね、うん、好きじゃないとかじゃないんだけどさ、そんな嘘ついてさ仕事もらってどうする気っていう、ね、いや別に怪談話なら稲川さんみたいに怪談話すればいいし、はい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 、ちょっとフィクションのそらね、うん、映画でも撮るならいいしドラマでも撮るなら別に結構ですけど、うん、いかにもなんか真実のように嘘ついてさ、うん、人だまくらかしてさ、うん、金もらってんだよ小遣い恥ずかしくねえのかっつってあなたたちがやってるのあるある詐欺と一緒ですよ。オレオレ詐欺と、オレオレ詐欺と、うん、どうでしょう。あ、オレオレって言ってると、あ、いるいるって言ってるの、はい、大体一緒ですから、うん、そうですね確かにね、うん、マジインチキくせえやつしかいないじゃんいやこれでさ誰のこと言ってんのって聞きたいけどさどんどん出てきそうだから怖いんだよねあいつでしょこいつでしょって言いそうだから、ね、まあ精神的に弱っててね、あの辛くていろんな妄想したりとか、うん、不安になったりすることはあるからね、うん、その幻聴だ幻覚が見えることはあるでしょうけど、うん、体調しっかり整えてさ、うん、あのお化けが見えたなんていうあの嘘つかないように体調整えろよお前ら。飯食ってよしっかりよく寝てだろ。兄貴言ってますからねまず飯食えっつってる話だよ本当に。まずね、お願いしますちょっと下がってきたな。上がる情報。そうです、上がる情報なのね。すぐ下がっちゃうんだよな、もうそういうインチキな連中のことを言ってると夏はねこの時期はねそれあるからね。でもね怪談話はいいのよ、はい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 、楽しいじゃない、うん、幽霊が見えたってもう嘘ついて騒いでギャーギャー言ってるやつが許せねえっていう話。ああ、なるほどなるほど。金持ってて、うん、ラジオ下がるないや知らないけど島田でも呼べよから言ったよ。とうとう島田もでも霊感があるとは言ってないからな。あいつ あいつも怪談話とか都市伝説みたいなやつ。なるほどなるほど。あいつが手相ね。はいはいはい、あいつ呼んであれだね、一回ちょっと一回怖い話でもしてもらえたらいいかもね。いやそうでしょう ね、だからいっぱいそういうのは持ってるでしょ。だってそれでマジであの拷問具をさ用意してさ、うん、もう鼻とかも鼻フックでさ、うん、拷問しかけてさ、うん、おい嘘だって言えってさ、マジで、うん、ちょっとやってみようかマジで。あの正直に吐くまであの頭に輪っかつけてさネジでグーグーッと締めていくやつとか用意してさおい言え嘘一つ嘘ですって言うんじゃない。あのさ、これやろっかって言った情報を聞いたらもう島田来ないと思うよ多分。Slay Night Dreamer Live on air。Slay Night Dreamer。今日はね、ロックオンということで、8月13日ロックオンでございますけどね、ちょっと皆様から、事前にね夏の上がる情報というのをいただいておりますので、はい、ちょっと読んで上げ上げでいきたいと思います。お願いしますね、はい、はい、ラジオネーム西のスイカ。今年の夏は海ピクというのが流行ってるそうです。海ピクとはビーチでピクニックをすることだそうです。僕は海ピク美女を見ながらチンピクしに行く予定です。チンピク越しの海ピクインスタ映え全然上がらない上がらない、うん、上がらないですか。やっぱ海ってさ、はい、
俺あんま好きじゃないんだよな。ああそうですか、うん、ジャリジャリするじゃん、下がるわ。でもまああれなんじゃないですか、そのほらすごく例えば沖縄とか、うん、そこまで綺麗なところに行けばまた違うんじゃないですか。でもそういうところにいる人たちはさ、あんまりやれるっていう感じの感じがしないんだよな。やっぱり汚い海ほどさ、やれそうって女がいるじゃん。確かに、うん、確かに汚い海ほどやれる女はいるよ。そうだろ。綺麗な海ほど高めの女がいるから、やっぱり。ああそうですか。よく思い出してみ。ああはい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 、はい、いますね、いますね。汚い海やれそうな女プルル、男もほらもうほら、はい、うーやれそうやれそうやれそう、うん、泣いてそうですか、うんうん、はい、興奮したかったら汚い海行った方がいいよ。ああそうです。ああなるほど、はい、海を満喫したかったら綺麗な海行った方がいい、ね、そうですね、汚い海ほどでも人は泳いでるよ。綺麗な海ほど人泳いでないよね。そっかな、見たりさ、そうか、うん、ちょっとあのテンパラソンの下でジュース飲んだりさ、ビール飲んだりして、はい、本屋読んだりしてるね、はいはい、汚い海ほど人が泳いでるよ。そうかな、うん、そうか。ラジオネーム豆タンク、はい、先日野球観戦をしに千葉の球場に行った際、ビール売りの姉ちゃんが、ビール売りの姉ちゃんがっていう言い方が嫌なんだよな。ダサくね。ビール売りの姉ちゃんが汗びっしょりになりながら汚いおっさんどもに必死にビールを売る姿を見て異常なまでに興奮しました。若い女子の着衣汗だくプレーを見るなら球場が一番手っ取り早いかもしれません。広島カープファンの有吉さんもぜひ球場に足を運んでみてはいかがでしょうか。そうか、もう違うんだよな。汗かく前提の仕事の人はやっぱり汗かいてもいい状態にしてあるから、うん、もう心身ともに、うん、そうじゃないんだよな。汗かくとは思わなかったやつが汗かいてんのがいいわけ。ああそう、うん、例えばここ今日でも山川でもこれクーラー効いたスタジオで普通にやってりゃ汗かかねえだろうと思ってるじゃない、うん、でもこれでちょっと頼むよ、ちょっとあそこケンタッキーまで行って5分以内にちょっとケンタッキー買ってこいよって、えっ汗かく想定してなかったなと思って帰ってきた女がピッチョピチョなのに。それがいいんだ。球場でビール配ってるんだって、もう汗かくの分かってんだもん。あ、女の子は、うん、もう全然違いますよ。汗かくわけないっていうやつに汗かかせるのがいいんだから。かかせるのがいいんだ。そうでしょ。そうなんだ。ね、違うな俺の感覚と。さあじゃあ一曲いきましょう、高橋優で虹。さあこの時間からお聞きの皆様、改めましてこんばんは、有吉ルイキサンデーナイトドリーマー、東京半蔵門 JFN スタジオからロックオンということでございます。はい、今月のアシスタントはデンジャラスの安田でございます。続いてはですね、ロックオンということでございまして、新鮮なネタは扱いづらいのですが、この夏のニュースを有吉さんにスッキリさせてもらいます。まずはこのニュースから。夏のイベントが目白押し。ロックオン、録音のことなんだけどさ、はい、JFN スタジオからロックオンって言うとさ、めちゃめちゃダサいパーソナリティみたいだね。いや、東京半蔵も JFN スタジオから、はい、ロックオンという、めちゃめちゃダサいよ、ね、じゃあもうやめましょうか。はい、8月も中旬を迎えますが、まだまだ夏の大きなイベントが控えています。海外アーティストがメインの音楽フェス、サマーソニック2017は来週8月19日20日の2日間、やってんな、そして2日間で40万人以上が訪れるという麻布十番納涼祭りは8月26日と27日、何やってんの。さらに26日には東京高円寺阿波踊りと浅草サンバカーニバルパレードコンテストも開催されます。そうやってんな、本当に。そして夏のコミケは昨日から今日まで東京ビッグサイトで開催。この情報は来週オタクコンビ我が松崎にレポートしていただきます。レポートしていただきますかどうかは別に分かりませんけどね。まあ、分かりませんけれども、はい、そうですね。もうフジロックも終わりましたしね、うんうん、サマソニックは誰が出るんですかね。メインは
もうよくわかんないけどね、うん、いつもあれだね、なんか来てんね、誰か楽しそうにソープランド行ってんのかな、みんな海外ね、海外のアーティスト、海外のアーティストはソープランド行くって言うからね、よくね。そうですけど、それも噂でしょ、あくまで。本当なんですか。だってそうなんですか。だって現場誰も抑えてないでしょ、そこ。さすがに文春とかも別に。いや文春とかあれだけどさ、外人知らねえからさ、はいはいはい、はい、よくわかんない、よくわかってないからあれなんだろうけど、噂にはね聞きますけど、上じゃない、なんかね、はいはい、プロ野球選手でも、なんでこんなすげえ選手が来たのってソープランドハマっていくからね。聞きますけどね。絶対でしょ、ソニックサマーソニックに来た海外アーティストはみんなソープランド行ってんじゃない。貸し切って、多分貸し切りでしょ絶対。いやまあそれはそうでしょうけど、ね、それはだってあれでしょ、待ち合わせで並ばないでしょ、普通のおじさんと一緒に番号渡されて、番号渡されて写真見て、写真見て選ぶのは選ぶだろうけど、はい、ちょっとよくわかんないけど、はい、でしょ。ほんでだからまあこれはだからだね、まあ、ソープ祭りでね、ソープランド祭り2017っていうことですよね。8月19、20だからまあ1個ずらして20日21かな。で20日21ぐらいは結構吉原の方混むかもしれないですね。そうですか。麻布十番納涼祭りね、はい、これ行くと、まあ、志村さんいるかな、まあ、そうかもしれないですね。志村さんといえば麻布十番にしかいませんからね。麻布十番にしてね、はい、スクーモンスターモンスターじゃないけど、ね、本当に、これは26、27、麻布十番納涼祭りは結構芸能人とかも行くんだよね。なんかツイッターとか見てると麻布十番祭り来たみたいなさ、どうして何はしゃいでんのって、いっぱい祭りやってんのに、いろんなところで各地であれじゃないですか。じゃあ普段例えば行く店があって、麻布十番にあって、そこもこう祭りみたいなのやってるから一緒になってとかってことですか。違う、なんか祭りではしゃいでんのバカが。あ、そうなんだ。麻布十番祭り来たーみたい、帽子かぶってマスクして。何が楽しいだわそれ。隠してんのに晒してるみたいな。隠してんのに晒して写真撮ってるバカがよ。今日、今年もちょっとこれはチェックしてみてください。麻布十番祭りに行ってるバカ。志村さんみたいにあそこに救ってる人はそれはいいんだよ別に。救ってるっていう言い方が、あそこが巣なんだから。まあそうですよね、その人は別よ、はいはいはい、だけど普段別に麻布十番なんて行ったことねえやつが、麻布十番祭りだっつって麻布十番、だって40万人も普段集まらないからね、うん、それで行ってるようなやつはまずちょっともう怪しい人間、怪しい人脈があるよ。あ、黒い交際。そんなことはないでしょ、黒い組織に入って。そんなことないじゃない。だからね、これはチェック、ツイッターで麻布十番祭りに行ったっていうツイートをしてるやつの報告をぜひください。いつ読むんだよそれ。それはいつ読む、来週読む。あの26、27の後ね。あ、26、27の後ね、はい、東京高円寺阿波踊りと浅草サンバカーニバル、これはもう可愛いもんだね、うん、これは楽しいわ、これは本当にあのみんなの地元の人の地元密着の楽しい祭り、うん、これは大賛成。麻布十番納涼祭りはもう怪しい。そうなの、うん、だってあんなに芸能人が、普段そんな祭りなんか行かないような芸能人が行ってなんかはしゃいでるっていうのは絶対なんかあるよ。そう、うん、実はナックルズが喜ぶようなネタがいっぱい転がってんだろう、あんなところ。そうなのかな。そうだろう、じゃないといかないだろう、あんな、なんかちょっとなんかもうあれだよ、なんか朦朧としたような顔したようなやつがいっぱい写ってるしな。なんか目の焦点も定まらないようなやつがいっぱい、ね、写真写ってるの、いつも。そうかな、あ、入れずりだらけの。そうだ、気をつけた方がいいよ。Day Night DreamerLive on air. Send us a message using the form on the Sunday Night Dreamer homepage. www.jfn.je/dreamer. Stay Night Dreamer. さあ、ということでね、いつもは街の賢者のコーナーやってたりしてんですけど、はい、今日はちょっとまあ録音でございますんで、はい、ちょっとちょっと初中見舞いの電話でもちょっとみんなにして。夏ですから、うん、みんな元気かななんて。ちょっと電話いろいろしてみましょう。電話、はい、あ、誰に、まずじゃあ、山本をしよっか。じゃあタイムマシン3号の山本。タイムマシン3号の山本、うん、あ、わかりました。いるかな、どうなんでしょうね。いると思うけどな、この時間。あ、来た。
もしもし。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 はい。寺田心です。あ、おはようございます。おはようございます。タイムマシン3号の山本浩二さん、こんばんは。あ、こんばんは。あ、偉いね、一人で電話できて。キングオブコント、キングオブコントね。うん、M1 グランプリの、決勝の舞台、すごいですね。いやいや、ありがとう、本当に。いろいろ見てくれてるんだね。いつも、家族で見て、デブとアゴ気持ち悪いなってます。言い方悪いな。ココロくん？はい。ココロくん。はい。年上だから、はい。あんまりそう悪口じゃなくて、名前で呼んでくれるかな？名前、呼んではいけないあの人だって言われてます。気持ち悪い名前し、顔してよ。気持ち悪い顔ってなんですか？気持ち悪い顔。気持ち悪い顔がありには、なんか、印象には残らねえな。ココロくん。そうやろ。親呼んでくれる？お母さんいる近くに。お母さん。ココロくん。はい。ん？はい。お母さん。買い物行ってます、あ、そうなんだ、はい、帰ってきたらもう一回電話するに言ってくれるお母さんに。はい、うん、あ、すごく聞き分けいいんだね。ね、うん、やっぱり暇なの、うん、やっぱりって何？うん、暇なんですか、うん、暇なん、今日たまたま暇なんですね、うん、今日は、まあ、たまたまね、結構スケジュール埋まってる中で今日は休みだったけど、クソみたいな仕事で埋まってるもんね、うん。何クソみたいな仕事って、ココロくん。クソみたいな仕事でスケジュール埋まってますもんね。ココロくん。はい。お父さん呼んでくれる？お父さん仕事です。あ、お父さん仕事。日曜日じゃないの今日？あ、今日、あ、日曜日まで、行ってます。あ、仕事行ってんのね。はい。で、家ココロくんしかいないの今。僕と、うん。お友達。あ、お友達？はい。え、誰お友達って？変わります。あ、ごめんね、うん。もしもし。はい、もしもし。もしもし。もしかして。意外な付き合いにびっくりしてるんじゃないですか。嘘でしょ、本当ですか。こんばんは。はい。五木ひろしです。繋がってるんですか。ホテルの方小部屋。心くんに代わってくれるかな、いつきさん。いつきさん。心くんの方がまだ喋れるんだわ。この煙。いつきさん。聞いて。ブルー。いやいや、ブルーじゃなくて、いつきさん。まだ。悪口言われてた方がいいんだわ。食べれないってもう。女の子の涙。あの人は言っていてしまった。あの人は言っていてしまった。もう帰らない。じゃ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 。いつきさん。はい。いつきさん。はい。いつきさん、お母さん呼んでくれるかな。お母さん仕事です。お母さん日曜日結構もういいお年でしょうけども、ええ、お仕事なんですか。山本さん。はい。ご無沙汰します。山本です。夏の上がる情報。夏の上がる情報ですか。ちょっとリスナーの皆さんがちょっと嬉しくなるような情報。なるほど。まあちょっと急でしょうから、はい。はい。ちょっとシンキングタイム。なるほど。チェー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 チェマラソンとかけて。はい、どうぞ。何、はい、マラソンとかけてですか。はい、はい、マラソンとかけて
寺田心くん。うなぎと解く。どっちが決めるんですか僕に決めさせてくれないですかマラソンとかけて、はい。はい、はい、はい。うなぎと解く。はい、はい、はい、はい。その心は。やっぱ、どちらも、ですかね、土曜がおすすめですかねはい。次の日が休みなんでね、はい。世界陸上とかけましたもう一個ですか今なかなかよかそこそこ今うなるような答え出たと思うんですけれども月さん妊娠線と解きますそれ2つやります寺田心ははいはい寺田心は寺田心はその心はじゃなくて呼びましたかいやその心はじゃなくて寺田心は呼びましたいや呼んでないですめちゃくちゃさえ、何でしたっけ世界陸上とはい、かけまして、はい、妊娠線と。妊娠線と時、はい、はい。はい。はい。どうぞ。いや、その心はが寺田心はになって出てきたんですよ。だから、まあ、あれですかね、どちらもこう、線が大事とかですかね。山本さん。はいはい。死んでください。うるせえ、この野郎。なんだ寺田、この野郎。なんか怒ってたねなんかね途中見舞いなんで、ね、随分怒ってましたねなんか怒ってましたなんでしょうねあいつ、はい、だいぶ五木さんとの距離が縮まってますね、うん、そうだね仲良いみたいです、はい、もう一人ぐらいいけんのかな、はい、じゃあ山野もう一人あ山野ブラックパイナー、はい、山野、はい、はいもしもしおい俺俺、はい、俺俺俺、はい、俺だよあ、どちら様ですか俺俺いや、俺俺って言われても俺俺俺俺あ、サッカーの応援の俺俺はい、いや俺しか言ってない大ヒントあっただろわかるだろ俺俺俺俺俺だよサポーターの方ですか？おい、はい、よく聞けよ。はい。俺だよ俺俺俺俺俺だよいやいや、ヒントになったやつずっと変わってないんですけど。三浦和ですだよいや、わかんないですよ。あんまカズさんがそれ言わないですよ。わかるだろはい。キングカズだよはい、キングカズさんですか。はい。元気か？あ、元気です。多分初対面だと思うんですけども。はい。おはようございます。お前、あんまり俺名前言わせるなよ、お前。すいません。あ、恥かかす。俺だぞはい、キングカズさんですよね。はい。おはようございます。キングつけなくていいよ、恥ずかしいから。あ、すいません。うん。はい、カズって呼んで、はい。あ、カズさん。うん。はい。何やってんだ、トシは。トシあ、多分これ間違えてますね。トシトシじゃないんです。何やってんの、トシ今日は。いや、トシじゃないんです。行こうよ、セール。セールアルマーニのセール今日行こうぜ。あのパーラトシさんじゃない。いやすいません聞いてください。トシ多分間違えた。アルマーニのセール終わっちまえよ。いやいやパーラトシヒコさんじゃないんです。あの山野っていう山野っていう芸人なんですよね一応はい。山野？はい。あ通りで全然噛み合わないと思いましたけどもはい。今日アルマーニのセールかわかんないですけど僕全然アルマーニは持ってないですね。山野、はい、すいませんすいませんなんかテンション下がっちゃいましたはいごめんなさいごめんなさいはいどうしたらいいですかねすいませんどうしたらいいですかねってこっちが聞きたいんですけどはいこっちが下げてきてるんではい全然なんかはいせっかくですからはいなんかありますいやいやなんかありますか夏どうしてんですか夏あー僕は結構夏を満喫してますかねはい何してんのもう昨日とかは僕一人でつけ麺屋さんに1時間半ぐらい並んで榎本いやここはいこっち来たトシがトシちゃんじゃないんですよおいはい何やってたよ榎本いや榎本にかけてるんですかそっちがトシちゃんになっちゃったんですかちょっとよく状況が今つかめないんですけどトシちゃんなんですか何時間待たせんだ榎本いや古いんですよしかもトシちゃんの真似で榎本はアルマーニのせい終わっちゃうよいやいやもうごちゃになっちゃってるんですよ榎本すいません先輩榎本どこいるんだ今今外にいます榎本になった地名だよ地名は赤坂です何やってた赤坂で
赤坂さんでベンチに座ってます公園の先輩が遅いんで一人で、はい、予習してました。おい、はい、お前榎本じゃないな。いや分かってるでしょ、榎本じゃないんです。一曲もらっていいですか。はい。うわー、暗がりで咲いてるひまわり、嵐が去った後のひさまり、そんな君に僕は。すいません、すいません、すいません。はい。どこで歌ってるんですか。今公園というかベンチ。Day Night Dreamer Live on air。さあ、有吉弘行のサンデーナイトドリームはもう1時間、前半終了しようとしております。なんか山野はあれどこですよね、赤坂いるのって珍しいな。そうですね、あんなやつが仕事なんてねえだろうに公園で歌ってんのよ。そうか、もう終わるんですけどね、来週からはあの通常通り生放送また再開いたします。はい、まあ我がと、うん、トップリードの我がと優しい雨の松崎でございますので、うん、まあオタク関連の質問とかね、漫画だアニメだ、うん、あの辺が強いですからあの人たちは、その辺のメール送ってくださればと思います。はい、有吉弘行のサンデーナイトドリーマーのホームページにあるメールフォームから送ってください。ネットで有吉 JFM と検索すれば大体一番上に出てきます。はい、はい、ということで、あとはどうですかね、まあ、9時台もまたちょっと何人か電話がつながるようであればちょっと電話していって、初中お見舞い、初中お見舞いですから。あ、全然あいつら俺のクイズに答えられないんだよな。大体クイズ、クイズさっきのカズさんすぐ分かったでしょ。あ、僕は結構すぐ分かりましたけどね。あれだよっつって、はいはい、そうですよ、ね、あんな強気な電話してくるのトシちゃんかカズさんしかいないよ。アルマーニのセール行ってんですね。アルマーニのセール行ってますからね。だからセール行くんだなと思って絶対分かると思ったんだけどな。あとはどうしましょうね。なんか録音だって変な感じですね、やっぱりね。ちょっとやっぱりどうもリアルタイムでメールが来ないから、なんか、うん、まさに無観客試合のような JFN パークでやってるような気分ですよ。なんか置いてけぼり食らったような、これ謎の時間ですよね。そうですよね。あと時間のこう進み具合とかね、違いますしね。なんか本当に陸の孤島でなんかもう勝手にやらされてるような、なんか刑務作業でやらされてるような感じで、急にこう薪とか来たりとかして、ね、何巻いてんだって思う。ということで、一部の地域の方はこの時間で、お別れでございます。はい、ちょっと寂しいですけども、はい、また来週もぜひで、まあ、聞ける方はこのまま引き続き、はい、9時台からもよろしくお願いしますということでございます。はい、お相手、キングカズこと有吉弘行とエンジェルス安田でした。